こんにちは。チベットディストリクトではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はタポソインとスピーティの人々による居住祈願法要に出席されました。チベット宗教指導者がベトナムで中国の秘密警察の監視下で亡くなりました。中央チベット政権が記者会見を開き、不審死について説明しました。新任のチベット司法委員及び会計検査官が就任宣誓を行いました。ティネチュキ代表はチューリヒ市治安担当局長と会談し、王の90歳誕生日の開催について協議しました。チベット事務所ブリュッセルはチベット支援強化を推進しました。チベット事務所ワシントン DC は中国の民主主義とチベットと中国の関係について話し合う中国チベット青年対話を主催しました。第16期内閣は常設戦略委員会第7回会合を開催しました。チベット事務所ブリュッセルはベルギーウツァン地方協会設立8周年記念行事に出席しました。インド超党派チベット議員フォーラムはニューデリーのサビダムサダンで会合を開催しました。ダライラマ法王は昨日の朝、ツーラカンでタポソインとスピーティの人々によって捧げられた居住祈願法要に出席されました。法王はスピーティの人々のご自身に対する揺るぎない信頼に触れながら、居住祈願の真の意味は王との深いつながりを維持することにあると述べられました。ブッダの教えは論理と理性に基づいているため、仏教哲学の真髄を学ぶよう参列者に上言されました。タポソインのセルコンセンシャブリンボチェをはじめ、スピティの1300人以上の人々が式典に参加しました。広く尊敬されるチベット宗教指導者であり、慈善家であり、チベットのアムド地方ガデ県にあるロノンソインの法座州であったトゥク・フンガルド GC が3月28日にベトナムで亡くなりました。3月25日、フンガルリンポチェはベトナムのホーチミン市のホテルの部屋から地元警察と中国の秘密工作員による連携作戦によって逮捕されました。その後3月28日に現地の公安事務所に移送され、同日不審な死を遂げたことから、国境を越えた治安協力、国境を越えた弾圧、人権侵害に対する深刻な懸念が高まっています。リンボチの逮捕と真の原因は未だ解明されていませんが、昨年中国政府はフンガリンポチに対し、中国が任命したパンチェンラマ・ギャンゼンの部を自身の総員で受け入れるよう強要しましたが、リンポチはこれに全面的に従いませんでした。2024年8月には世界省の中国高官たちがフンガリンポチを厳しく取り調べ、ダライラマ法の居住祈願文を作成したことや、ゴロ地域での教育活動において中国政府の政策を適切に実践していなかったことを理由に、諮問の提出を強制しました。これらの出来事により、2024年9月末に姿を消し、その後、ベトナムで潜伏生活を送っていました。1969年にチベットのアムド地方で生まれたトゥク・フンガルド GC は教育、医療、文化的取り組みを通じてチベットのアイデンティティを守り続けた卓越したチベット人精神的指導者でした。フンガリンポチは授業料無料の職業訓練学校を設立し、恵まれない地域社会のために診療所を開き、また文学的遺産を保護するために優れた談話リリースの文庫を創設しました。教育者であり20冊以上の著作を持つ作家としても常にチベット文化の保存の重要性を訴え続けました。4月1日、ルヌンソインの行政事務所は関係者を呼び出し、フンガル氏の死亡証明書を提示するよう求めましたが、証明書を保持したり写真を撮ることは禁じられました。リンボチの突然の死が確認されたことは、チベットの宗教、文化指導者に対する中国の弾圧政策を如実に示すものであり、チベット人の基本的な権利を求める声封じる意図的な試みであると言えます。
今週火曜日、噴火林ポチへの不審な死に対し、中央チベット政権の情報国際関係省は、タパツリンホールにて記者会見を開き、アミュマチン研究所所長のジュクテンチュン氏及び、ドメ地方出身者協会のサンショルデサン氏が招かれました。中央チベット政権の天神列車報道官は記者会見で、中国政府が噴火林ポチへの死に関与したことを強く非難し、責任の追及と国際的な介入を求めました。記者会見では、噴火林ポチの死についての独立かつ透明性のある調査、また仏教儀式を適切に執り行うために、林ポチのご遺体をルノンソインへ即時引き渡すこと、そして中国及びベトナム両政府に対する責任追及が強く訴えられました。今週月曜日、元チベット亡命議会議員のダワピンキ氏、元大臣のパパツリン氏、そして元会計監査院事務局長が最高裁判所長官石ワム氏の前で宣誓を行いました。この式典には、ケンポスナムテンベル議長、ペンバツン主席大臣、ドマツリテカン副議長、各省の大臣と事務局長、その他の指導者や中央チベット政権の関係者らが出席しました。先週木曜日、チベット事務所ジュネーブのティネチュキ代表は、チューリヒ市治安担当局長であるマリオ・フェルシーと会談し、ダレイラモ法の90歳の誕生日に向けた準備や、その他のチベット関連の取り組みについて話し合いました。ティネチュキ代表は、記念品としてダレイラモ法の最新著書 Wise for the Wiseless のドイツ語版を贈呈しました。また前日の夜にダレイラモ法のガンディンポーラン財団が主催した書籍出版イベントにも出席しました。今週水曜日、チベット事務所ブリュッセルの林人権官代表と欧州連合人権担当官の天神プンゾク氏は、欧州議会の議員たちと会談し、チベット内部の深刻化する状況に対する緊急の問題を呼びかけ、チベット人の権利と自由を守るために、欧州のさらなる支援を要請しました。チベット代表団はこの機会を利用し、ベトナムで急死した著名なチベット人宗教指導者トク・フンガルト GC の件を含むチベットに関する緊急の問題を幅広く提起し、中央チベット政権が発表したプレスリリースのコピーを配布しました。また中国がチベットへの締め付けを強める中で国際支援を強化する重要性を強調し、欧州議会議員たちに対してできる限りの手段を用いてチベット支援に向けた具体的な行動を取るよう求めました。議員たちは悪化するチベット情勢に深い懸念を示し、議会での討論、外交的な関与、あらゆる場を通じてチベット問題を提起していく決意を改めて表明しました。2025年3月28日、チベット事務所ワシントン DC は、米カリフォルニア州にある北カリフォルニアチベット協会コミュニティセンターにて、中国チベット青年交流会を開催しました。会議には中国民主化運動の著名な提唱者であるファンチェン氏と周宝沙氏、Chinese Youth Stand for Tibet というオンラインプラットフォームのメンバーであるジンジャー・ドアン氏、そしてチベット事務所の中国連絡官であるツルティム・ギャツが登壇しました。講演者らは中国の民主化運動のこれまでの歩みと今後の展望、さらにはチベット人と中国人の関係や協力の取り組みについて参加した現地の中国人及びチベット人青年たちと意見を交わしました。今週水曜日、中央チベット政権第16期内閣は第7回常設戦略委員会会議をダラムサラの行政研修センターにて開催しました。この3日間にわたる会議は、ペンバスン主席大臣が議長を務め、公安省のドマゲリ大臣、情報国際関係省のノンジルマ大臣、ダライラマ法の元特使テンバツリン氏、ガンディンポルタン事務所のケサンギャンゼン事務局長、ナバツェゲム氏のほか、内閣事務局長のザシギャツ氏、公安省のカマリンチン事務局長、情報国際関係省のカマチン事務局長、チベット政策研究所のダワツィリン長官ら、全委員が出席しました。先週土曜日、チベット事務所ベリセルのティネワンディ事務局長は、欧州チベット支援行動を代表して、メラニー・ブロンデル氏と共にアントワープで開催されたベルギー・ウザン地方協会の設立8周年記念式典に出席しました。祝賀会の中でワンディ氏は、ベルギー・ウザン地方協会がチベット事務所の取り組みやキャンペーンに献身的協力支援してきたことに対し、感謝と称賛の意を表しました。先週金曜日、APIPET で知られるインド超党派チベット議員フォーラムは、インド・ニューデリーのサビダンサダンにて会議を開催し、チベット問題に対する国会での人権擁護強化について協議しました。
この会議はインド下院議員であり、全党派インド国会チベット支援フォーラムのコーディネーターを務めるバルトルハリ・マターブ議員が議長を務め、下院議員で共同コーディネーターであるタピル・ガオー議員が共同議長を務めました。会議には他の著名な国会議員たちも出席しました。会議ではチベット問題に関する国会での関与を強化し、州、国家、国際レベルにおいて持続的な関心を維持する方策について話し合われました。議論の中心はチベットの大義を時代に即して保ち続けるための戦略的取り組みや、チベット支援運動への外交的、政治的支援の拡充あり、これによりインドがチベットの大義に引き続き連帯していること、そしてチベットにおける正義と人権に対するインド国会議員たちの揺るぎない献身が改めて強調されました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。